ん？やあ、ソラ。おう、デール、どうしたんだ？マーリン様から空に伝言だよ。チップ、つながったよ。おーい、チップ。やあ、ソラ。やあ、チップ。マーリン様からの伝言って？ことで話があるんだって。お茶を飲みながら待ってるって言ってたよ。どこで待ってるんだろう。あれ、そういえば場所のこと言ってなかったね。連絡する前にどこかへ行っちゃった。マーリン様気まぐれだから。ともかく伝えたからね。じゃあ、お茶飲んで待ってるってどこだよ。ねえ、あそこじゃないかな。僕たち最近素敵なレストランを知ったよね。ああ、あそこか。ビカルシェフのお店。うん、マーリン様に会いにトワイライトタウンへ行ってみよう。おお、お前たち、こんなところで何をしとるんじゃ。わしはほれこの通り優雅なティータイムじゃ。え、いや、あの、マーリン様が俺に話があるって。わしが空に。うん、ジップとデールに伝言しましたよね。はい、やった。おお、そうじゃった、そうじゃった。これじゃ。これって空が消えてる。何があったんだろう。それを空に調べてきてほしいのじゃ。じゃあ、行ってくるよ。気をつけて。うん、頼んだぞ。ただいま、ペ。こんにちは、ピグレット。こんにちは。で、挨拶より、何か異変とか困ったことはなかった？ちょっと待って。異変ってなんだかわからないけど、困ったことを考えてみるね。困ったことならあるぞ。ラビットはいつも困ってるよね。ん？ここ、ごめんなさい。ソラー！おお、ゾウだ。お？よいしょ。ソラとは初めましてだね。俺はソラだよ。僕、ランピー。よろしくね。おいおい、びっくりするだろう。もう少し静かに歩いてくれよ。あ、
ゴーファー、ごめんなさい。でも地面が弾んで楽しいよ。まあな、ところ構わずジャンプするやつよりは、うん、噂をすれば。またジャンプしたくなったのか、ソラ。ティガー、早く行こうぜ。ルーも行くよな。やったー。僕も僕もジャンプしたい。ジャンプジャンプジャンプ。もちろんだ。みんなでジャンプしようぜ。そうだ、思い出した。ラビットが困ってるって。思い出してくれてありがとう、プー。まあ最初に言ったんだがな。おい、みんなここへは何のために集まったんだ。ラビットの畑のお手伝いをするんだよ。そしたら蜂蜜いっぱい食べられるんだ。そうじゃ、あ、いやいや、そんな約束はしてないぞ、プー。ともかくみんな手伝ってくれよ。ソラ、お前さんもな。俺も。大豊作だ。ソラのおかげだね。そうだな、助かったよ、ソラ。俺はまだジャンプしたりないぞ。ダメだ、畑仕事にジャンプは必要ないぞ。一回もジャンプしないの？ジャンプしたかった。ほどほどにしてくれよ、お前たち。ねえラビット、人参もいいけど僕は蜂蜜の方がいいんだけどな。蜂蜜はないよ、プー。お前さんに蜂蜜をあげたら人参の葉っぱジュースも用意しなくちゃならんからな。これで困ったことは解決したみたいだな。じゃ、俺は帰るよ。待った、まだ終わってないぞ。お次は果樹園の収穫だ。頑張ろう、ソラ。蜂蜜のためにね。おう。いいぞいいぞ、甘くて美味しそうに実った。わあ、果物がいっぱい。ダンピーは果物が大好きだもんね。ねえラビット、僕は果物に蜂蜜をかけたいな。それはいいね、プー、美味しそう。高いところになった実は俺に任せろよ。じゃあ俺は地面に落ちたやつを。よっ。ソラ、次は花畑なんだがな、実はプーのためなんだ。ん？花畑がプーのため？なに、ソラ。なんでもないよ、プー。さあ、プーには蜂蜜だぞ。畑仕事を手伝ってくれたお礼だ。たくさんお食べ。わあ、ありがとう、ラビット。ラビットはプーのためにお花を育てたんだね。どういうこと？当たり前のことさ。花が咲いたらその蜜を求めてミツバチが集まる。ミツバチが集めた蜜が蜂蜜になるんだ。僕、お花も好きだよ。いろんな色で綺麗だよね。ふふふ。
すがいぞ。俺様のジャンプでも届かない。空のおかげで蜂蜜いっぱい食べられたよ。ありがとう。俺だけじゃないよ、プー。みんなで頑張ったからだよ。あ、そうだ。ん？僕のここにいた空はお出かけしちゃってたみたいなんだ。お出かけ？ああ、だからお帰りって。うん、僕はお腹が空くと蜂蜜のことだけ考えちゃうんだ。だから空がここにいること忘れちゃってたのかな。そんなことないよ、プー。よかった。僕は空といつも一緒がいいな。プー、俺もいつも一緒がいいよ。俺の心にはいつもプーが。俺とプーの心のつながりが薄らいでる。何が原因だろう。どうしたの、ソラ。ん？ああ、ごめんごめん。もうプーのここからお出かけしないようにする。いつも一緒だよ。ありがとう、ソラ。無事元に戻ったようじゃの。空の絵が消えてた原因は分かった？空、俺に何かが起きてるせいでプーの心から俺がいなくなってたんだ。俺絶対に心のつながりを失いたくない。ふん、らしくないの。え、難しく考えすぎじゃ。失ったものは取り戻せばいい。心をつないで一つにするのは意外と簡単なことじゃ。空も分かってるじゃろう。